設定をタップします。下にスライドします。iCloud をタップします。iCloud を設定するために Apple ID でサインインします。iCloud を利用するためには利用規約を確認し同意する必要があります。同意するをタップします。 アイクラウドとサファリデータを結合する場合は結合をタップします。位置情報を利用する場合は OK をタップします。アイクラウドと同期を取る情報をオンにします。iPhone を探すをオンにしておくと位置情報で iPhone 紛失時に検索が可能になります。ストレージとバックアップをタップして バックアップの詳細を確認します。バックアップをオンにします。OK をタップします。画面上部をタップしてメニュートップに戻ります。メールのバックアップをオンに設定します。iCloud を使うと同じ ID で iPhone iPad、Mac などで、情報を同期できます。